ドナイトです。このためご視聴ありがとうございます。皆様いかがお過ごしでしょうか。はい、お元気ですか。私は元気でございます。はい、そのわけでですね、本日の動画なんですけども、以前ね、買ってよかったもの7月をねご紹介させていただいて、まあ、それ結構ねガジェット系が多かったんですけども、今回は、まあ最近買ったアパレルなんかをね紹介していきたいと思います。まあ番外編も含めて7点紹介していきますので、ぜひですね最後まで見ていただけると嬉しいです。それではね、1点目のご紹介でございます。もう1点目はね、今これ着てるんですけども、グリップスワニーのサプレックスキャンプシャツ 3.0。色はディープレイクでございます。僕、グリップスワニーのサプレックスシャツって気に入っていて、こんな色もですね、持っておりまして、これはね、襟付きなんですけども、今着てるのはですね、襟なしでございます。はい。ちなみにこのサプレックス素材ってどんな素材かというと、ナイロンのような強度もあるんですけども、柔らかい綿のような手触りの繊維でございます。まあ、ナイロン素材ってどちらかというと、そこまでね、手触りがいいっていうね、イメージはないんですけども、このサプレックスってどちらかというとコットンのようなですね、手触りがあるんですね。まあいい意味でですね、ナイロンらしくない生地なんです。僕以前から使ってるんですけど、やっぱり耐久性もすごくいいし、もう色落ちもねほとんどしないし、速乾性もあるんですね。あとはすごく軽くて、まあ、軽量でシワになりにくい素材でございます。なので、まあ夏ですね、まあちょっと汗かいてパッと洗って干しておくだけでですね、すぐ乾くんですね。そしてシワにもなりにくいので、そのまま着ていけるっていう、まあ非常に優れた素材なんですよ。まあ、特にですね、最近奄美大島行ってきたんですけど、旅行先ってなかなかこの洗濯ってできないじゃないですか。パッと洗って干しておくだけですぐ乾いたりするので、まあ旅行先にもですね、非常に使い勝手がいいシャツだなと思いました。で、まあ今回のはこの襟がないバージョンなんですね。なので、まあ僕襟があるやつも好きなんですけども、襟がないものだとどちらかというともっとカジュアルに着れるんじゃないかなって思います。はい、このサプレックス素材ってまあ元々はナイロンなので、火にはねやっぱり強くないんですよ。なので焚き火とかするときはね、やっぱり気をつけた方がいいですね。火の粉が飛んできたりすると穴が開いちゃうので。このね、あの深みのある青っていうのもね非常に気に入っております。ちなみに僕の身長っていうのは約180センチで、どちらかというとね細身のタイプなんですけど、サイズがこれ L だったかな確か。背中はですね、風通しがいいように、こういう感じで開いておりまして、中はですね、つまり風通しを良くするために、はい、メッシュでございます。まあ、なので夏にもってこいの1枚ですね。あと胸ポケットっていうのもね、非常に大きいので、まあ結構僕だとキャンプ用のグローブとか入れたり、はい、しております。はい、続きましてこちらでございます。はい。最近ですね、僕がお気に入りのブランドなんですけども、ゴーヘンプでございます。人と地球に優しいヘンプ素材を使用したブランドコンセプトがあって、国内初のヘンプアパレルブランドとしてアート・オブ・ヘンプをテーマに1994年に誕生した衣食住衣をはじめとする様々な業界から注目を集めているヘンプ素材を使ったブランドでございます。今年夏用に何点かね購入させていただいて、今これ着てるのが全てゴーヘンプなんですけども、一番ね気に入っているのはこちらのショートパンツでございます。こちらのショートパンツなんですけども、ヘンプと廃棄になったペットボトルを再利用して作られた繊維をこう混ぜて作っているゴーヘンプオリジナルの生地でね作られているんですね。ヘンプの特徴でもある吸湿速乾と、まあ、手触りの良さ、あと適度のですね厚みがあるパンツなので、履いていてもね安心感、あとね履き心地がめちゃくちゃいいんです。あとですね、収納力が抜群なんです。このベンダーポケットと言いまして、前の太ももあたりから後ろのお尻までですね仕切りがないポケットで、非常に大きいポケットがね、両サイドについております。僕ねこのポケットすごい好きで、まあ、大概のものが入るので、アウトドアシーンにはですねもってこいのパンツだなと思います。ちなみにここの部分にはカラビナのようなフックがついていて、僕は鍵などをねつけています。まあ、細部にまでですねこだわったデザインだなと思いますね。はい、アウトドアねもちろんもってこいなんですけども、普段ね履くのにもね非常にかっこいいパンツなので、僕は普段も履いております。ちなみに今着てるこれもですね、あのゴーヘンプのシャツなんですけども、すごいシンプルなシャツなんですが、これヘンプとオーガニックコットンをね使ってるシャツなんですね。まあ、とにかく着心地がめっちゃいい。肌触りもですね最高なんです。僕ねあまりね肌ってね強い方じゃないんですけども、まあ、これを着てるとですね本当に肌心地も良くて、肌にも環境にも優しいシャツですね。はい、これも非常に気に入っております。ちなみにねこのシャツもねゴーヘンプのシャツなんですけども、これは 100% 麻、リネンで作られておりまして、まあ、このね暑い夏に最適な清涼感のあるリネン 100%、まあ、
派手さはないんですけども非常に落ち着いたデザインで、これもね今年よく着てますね。ただですね、これ結構繊細な服なので、まあ、できれば手洗いしてちゃんとですね影で干してあげた方がいいと思います。あの乾燥機で僕一回間違えてかけちゃいまして、結構ねあのカチカチであのシワが出てしまってアイロンをかけないといけない状況になっていたので、まあこういったねあの繊細なものはちゃんと手洗いして、日陰でね干してあげた方がいいんじゃないかなと思います。はい、先ほど紹介したこのオーガニックコットンのシャツとその上にこう羽織ってあげたりしてますね。前をですね閉じてきてもかっこいいシャツなんですね。まあ、こんな形で着たりはしますね。はい、はい、続きましてこちらでございます。はい、今私これ着とるんですけども、サンシャインクラウドのハワイアンシャツでございます。こちらはですね誕生日に妻からですねプレゼントしていただきました、ハワイアンシャツでございます。お店でですね試着した時に妻が大絶賛してくれまして、誕生日に買っていただきました。ありがとうございます。はい、サンシャインクラウドというのはですね国内で40店舗展開している、まあ、セレクトショップ、あとオリジナルのですねアパレルブランドでございます。はい、今回ね着ているのはこれ 100% 麻素材のですねハワイアンシャツですね。はい、着心地もデザインもですね僕は大変気に入っております。ちなみにこの生地なんですけども、ハワイ島にあるシグゼンデザインというですねハワイアンシャツのブランドがあるんですけども、その生地をね使ったハワイアンシャツでございます。で実はですね僕3年前にハワイ島に行ったことがあって、まあ、こちらの生地のハワイアンシャツのシグゼンデザインさんもですねお邪魔させていただいたことがあるんです。なんか非常に縁もあるなと思いまして妻がですね買ってくれました。はい、デザインもそうですしこの色合いで 100% 麻っていうね僕の大好きな素材なのでね大切に、ね、着ていきたいと思います。ここで番外編を2点紹介していきたいと思います。まず1点目なんですけども、無印良品ですね、購入させていただいた太番手天竺編みの T シャツでございます。色はですね、オフホワイトを選びました。以前ですね、まあ、かなり大きい無印良品に行った時にですね購入しまして、お値段もね非常にお手頃で、まあ、びっくりするほどねあの生地がしっかりしてるんですよ。もうすでにですね結構着てるんですけども、まあ、くたることは全くなくて、まあ、伸縮性にもね優れておりましてとっても気に入っております。サイズは XL を購入いたしました。まあ、もちろんね外で着ることもあるんですけども、僕はね部屋着でね結構着ることが多いです。まあ、価格もですね非常にリーズナブルということもございまして、もう一枚ね買ってもいいかなと、はい、思っております。はい、番外編2点目なんですけども、こちらですね、まあ、定番っちゃ定番ですよね。このコンバースのハイカットなんですけども、ただね色がね僕めちゃめちゃ気に入っておりまして、まあ、通常売られてるね紺色ではないんですよ。これ実はですねあのメイドインジャパンのオールスターでカラーアレンジモデルだそうでございます。まあ、ベーシックでありながら雰囲気のあるライトネイビーを採用しているコンバースハイカットでございます。ちょっとねきなり色のソールであったりきなり色のこの靴紐っていうのがこのレトロ感がありましてですね、非常に僕は気に入っております。このライトネイビーってすごくねあのいろんな服に合いやすいなと思っていて、このオールスターですね今使用頻度がめっちゃ高いです。はい、番外編は以上でございます。はい、続きましてこちらですね。はい、こちらねいただき物なんですけども、インドソールのサンダルでございます。はい、まあ、一見ですね、まあ、普通のサンダルなんですけども、実はですねこちらコンセプトが非常に面白くて、まあ、こちらのブランドっていうのがインドネシアのブランドなんですが、まあ、インドネシアって、まあ、大手の某スニーカーメーカーさんがですね工場を持ってるんですね。インドネシアではなんと毎月2000万足の靴がですね作られ、輸出されているそうです。まあ、その中でもですね、まあ、本当に 1% 未満なんですけども、やっぱりエラーが出ているねスニーカーがあるそうで、その数たった 1% 未満だったとしても約20万足の廃棄のスニーカーが出るそうです。まあ、その20万足の靴っていうのも廃棄されるしかなかったんですけども、このインドソール社はそのエラーの靴を回収して、まあ、独自の技術を使ってこのようにですね新たなサンダルにね生まれ変わらせているんですね。
はい、破棄になってしまったスニーカーだけではなくてハイタイヤもですね再利用してこのようにサンダルにね生まれ変わらせています。そういった取り組みもね素晴らしいなと思うんですが、単純にデザインであったりあと履き心地もですね非常にいいんですよ。大体そのビーチサンダルとかサンダルって、まあ、あの独特の硬さがあるじゃないですか。このインドソールのサンダルってかなりですね柔らかいんですよね、まあ、履き心地もいいですしデザインもいいですし、まあ、僕は川に行ったり海に行ったりする時も使うんですけども、普段ですねちょっとね靴暑いなっていう時はこちらのサンダルを履いてね外に行っております。いろんな種類のサンダルが出ておりまして、自分に合ったですねサンダルもね見つけやすいと思います。僕が今回選んだサンダルっていうのは、まあ、通常のこの二股股になっているようなサンダルではなくてですね、まあ、この一番こう履きやすいベンチサンダルっていうのかな、このサンダルをね選びました。まあ理由はね、まあ、スッと履けますしスッと脱げるのでとっても快適に履いております。非常に多くのねデザインがありますので、ぜひですねサイトをねチェックしてみてください。はい、そして最後なんですけどもこちらでございます。まあ、これねアパレルといいますかカメラストラップですね。はい、その名もヨセミテストラップ、長さは111センチのものをね選びました。マムートのロープを使用、まあ、マムートというのはですね、ご存知の方も多いと思うんですけども、スイスのアウトドアブランドでございます。まあ、単純にですねこれデザインが気に入っていて、まあ、この安心感のあるロープ、まあ、あのロッククライミングであったりで使うようなロープをね使用しているので、まあ、ほぼ切れることはないと思います。あとはですねここの先端のカメラをつける部分ですね、こちらの部分っていうのはレザーで作られていて、日本の熟練された職人さんによる最高品質で作られております。はい、あの以前買ってよかったもので紹介していたこちらの、はい、エピックデザインのテックポーチがあるんですけども、これっていうのはですねあの普段の横掛けのポーチとしてもね使えるように、ここにストラップがね付けれるようになってるんですね。まあ、それにも合うかなと思って購入したんですけども、実際はですねあんまりこれは使わないかなと思いました。はい、まあ、このストラップねすごく気に入ってるんですけども、これサイズが固定なんですよ。なのでサイズを短くしたりするときっていうのは、まあ、ここでロープを結んであげてあのサイズをね短くしてあげることができます。まあ、通常のカメラストラップと違って、まあ、そこがですねやや難点かなとは思うんですけども、まあ、こういった形で結んであげることで、まあ、短くはなりますね。はい、まあ、長さなんですけども、まあ、僕はこうやって結んだりするのもちょっと面倒だったんで、まあ、111センチっていうね短めにしたんですけども、長さはこのようにしてですね調節するんですけども、まあそれが面倒くさいって方はね短めの111センチがいいんじゃないかなと思います。ただそれでもね結構長く感じると思いますね。はい、まあ、とはいえですねこのシンプルなデザインと、まあ、僕どちらかというとアウトドアで、カメラ使うことが多いので、こういったアウトドアで使うようなねデザインのストラップにしてねよかったなと思います。はい、はい、そんなわけで本日は番外編も含みまして約7点ご紹介させていただきました。もしですねこの動画が参考になりましたらねグッドボタンよろしくお願いいたします。あと感想やコメントぜひですねリクエスト何かねコメント残していただければ嬉しいです。はい、はい、ツイッター、インスタグラムもねやってますので気軽にフォローしてください。そしてはい、チャンネル登録もぜひよろしくお願いいたします。それではまた次の動画でお会いいたしましょう。ビートナイトでした。ボー